英語はあくまでも光ですね、光を映す的な表現なんですけれど、日本語の中には真実を映すというニュアンスがあります。科学の産物としての写真というよりもフィルム、そちらの方に興味を持ってた。どんどんこうアナログフォトグラフィーを知ってる人というのが少なくなってるっていうのは事実なんですね。ですからそういう人たちとアナログ写真のことっていうのをディスカッションする機会というのが非常に重要であることは確かなんです。当初のですね、一番初めのフィルムシミュレーションというのは先ほどあった南の方が作っていくといったことでやっておりまして、デジタルカメラの画質を良くしていこうということで私の上長の方がお願いしてですね、なんか来ていただいたという方です。サイエンティストはそういう数字的に正しいもの、これが正しい色なんだという、写真を撮る人間あるいは絵を描く人間というのは正しい色というものをそういう具合に捉えないと。だからフィルムというものにいろんな種類があって、で我々のそのフィルムシミュレーションの中で、まあその記憶色っていうところを非常に大事にして、人が求める色というのは数字的に正しい色ではない、心に響くというのかね、富士フィルムがそれを実現しないとダメだというのは思っておりました。その時々にですね、自分のその感情に合ったフィルムシミュレーションを選んでもらえれば、ああこうだったよ、後から見た時にああこうだったよなとか、撮ってる最中にもですね、もうああこの感じを撮りたいんだっていったものが再現できるようになものになってると思いますので、ですからメモリカラーに一つの答えはない。でそれによってその絵を見たその撮ってる写真家さんであり、その絵を見てくれたその世界中のいろんな方々がそれによって、ああこの写真いいねと、ああこの時の気持ち分かる、そういったその共感をですね生むことによって世の中に何かしらの貢献をしていくことができれば、私としては本当に嬉しいというふうに思っております。